皆さんこんにちは。こんにちは。せーの、スーパーガールズです。かしわちゃんにメイクしてみた。かしわちゃんはいつもどんなメイクしてるんですか？かしわはピンクっぽいのしてます。あ、確かにピンクよく見るよね。うん、見るけど、でも薄くないなんかメイクっていうお勉強する時間ないじゃん、なかなか授業やんないしさ、だからあんまやらないですね。じゃあ早速やっていきましょう。で、この明るい色を使っていこうかな。この2番目みたいな感じの色もアイホールになります。はい、やばい。アイホールなんて適当なんですよ。いや、そんなことないです。この濃いやつを二重幅に塗ります。ここ、このちょっと濃いめの色を目尻側に。なんかどんどんカホッチ色に染まってるよ、あやなんの目が。おーおー、いいんじゃない？うん、ここら辺に入れてもらって、あ、こっち、そっち側。うちはいつもこれで影描いてて、キュッて割ったところの目の下にこれで影描いてみて、真ん中から描いてって徐々に伸ばしていく感じ。真ん中にまずなんとなく当たりつけて、あ、もうちょい下の方がいいかな。うん、そこらへん、そこらへん。うんうん、で、ズキラキラン。はい、この色をネジで見て、ここに入れます。タバ感を出すためにこれエジズの下地を使います。なんか根元ギザギザして上にシュッてあげる感じで、どうですか？いや、お目も大きくなりました。バチバチでしょ。さあ次行きましょう。うわこれ目つぶってたの？あ、どっちでもいいの。怖いよ。お願いします。よし、アイライン終了。じゃじゃーん、眉毛を描いていきます。はい、おでこ NG なんで。NG なの？可愛いのにピンクをね、入れていますね。もう絶対ピンク入れた方がいい。可愛いな。こっちの方が細い。これちゃんと前髪シャッてやってみよう。これからはおでこ OK だよ。チークを入れます。初めてオレンジ。いつもピンクの印象だから、オレンジ入れてみよう。なんかどんどん可愛くなってる今。なんでチークでくすぐったかの意味わかんない。ひもたちゃんがなんかこれ持ってたので使ってみたいと思います。使ったことない。横、筆をね、横にして入れる。鼻やわらか。なにそれ。こんな自立しない鼻ある。ぐぐぐ、いや、花はあるよ、ずっと。すごい。うん、色がなくなっている。本当だ、キュウキュウつけるとなんか雨してるっていうのが分かりやすい。本当だ、すごい。でしょ、そこにラメあると分かりやすい。すごい。次リップ。じゃあ、この濃い色をおちょぼさんみたいな感じ。おちょぼさん。このあ、おかめの顔みたいな感じ。あ、そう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 。
真ん中にだけ塗る。オッケー。そしたら抱きしまいだ。え、これだけでいいんですか？はい、それでいいんです。本当ですか？本当ですか？もうこれだから、うん、めっちゃ疑ってるよ今ね。疑ってるよですよね。いちごさんで登場する。オッケー。めっちゃプルプルだね。すごいプルプルだ。韓国のアイドルみたい。可愛くない？すごい、ありがとう。完成。はい、というわけでメイク完成しました。めっちゃ可愛くなった。いかがですか？え、最高です。ありがとう。なんかめっちゃだからあのちょっと今日やってもらったやつを頭にインプットして買いに行きたいと思います。かほちと一緒に。あれ私も買いに行こうね。買いに行こうね。お願いします。めっちゃ嬉しい。もう自信が持てた。もうメイク頑張ります。ぜひニジストさんもあのかしらちゃんのメイクが変わっていたらあの伝えてあげてください。それでは以上、スーパーガールズでした。バイバーイ。